こちらに。来る前はですね、一部復興の段階に入ったというような話も聞いたんですが、やっぱり現地に来てみると、医療のニーズというのはまだまだあるんだなというのを実感をしております。また、こういう中でいろいろ、行き届いてないところですね、そういったところに、しっかりと、医療の支援を届けるような活動をしていきたいと思います。特に子どもたちとか、年取った人とか、そういうところのニーズも出てくるんだろうと思います。1000万。